こんにちは、グリッドです。週明けの市場はビットコイン、仮想通貨関連が弱いスタートとなりました。ネガティブな話題も出てるんですけども、個人的には今後がかなり期待できそうな動きも出たなと思ったんで、そういうところも取り上げていきたいと思います。本日の主なラインナップはこちらになっています。それでは本日のポジェニガファンダーチャートなどまとめてみていきたいと思います。ビットコインは現在11万6200ドルあたり推移しています。発表された指標の方では、大きなものはなかったんですけども、米 NAHB 住宅指数が予想以下でドル安要因となっています。あと先ほどプーチン大統領とゼレンスキー大統領が直接会談するという情報も流れたんで、これはリスクオン要因になっているのかなと思いますね。ドル円は147.9円台と続伸してまして、米株は反発、ゴールドを調整、リスクオン傾向となっています。で、ビットコインとあると仮想通貨関連株が単独で弱い印象ありますね。あと、ビットコインとゴールドの相関が崩れてきているのも一部で注目されたりしてます。あと、関連株に関しては、先日 Google から支援を受けていることで話題になったマイナーのテラウルフが4億ドルの展開社債発行計画を発表。資金は AI データセンター向けの増設に使用されるとしてます。株価もプラス 4.57% と強くなってます。あとは同じくマイナーのビットディアが第2四半期のマイニング収益でプラス5930万ドルを報告。前年比プラス 43% となってます。株価もプラス 7.24% と強くなってます。あとトレジャリー関連では、ストラテジー、カインドル MD、あとイーサのトレジャリー、ビットマインですね。それぞれファンダ出てますけども、全てマイナス推移となってます。で、一方、日本のトレジャリー陣ですね、昨日は結構強かったですよね。メタプラネットも900円台回帰してましたし、あとホッタマルショー、あと S サイエンスもですね、それぞれ 20% 高騰しました。S サイエンスもまた青白王子からまた意味深な投稿出てましたけど、本日も続伸できるのか注目ですね。あと個人的に大きい動きだなと思ったのが、イーサのトレジャリー BTCS の発表ですね。配当とロイヤルティの支払いを発表しています。1株当たり0.05ドルのイーサの配当で、また1株当たり0.35ドルのイーサのロイヤルティ支払いもするとしてます。イーサウォレットに支払われるとされてますね。目的としては空売りの抑制と長期ホルダーへの還元としてます。で、この配当はですね、定期支払いではなくて、今回は単発とされてるんですけども、今までのその大半のトレジャリー企業がやってた、ひたすら株式発行して市場で売りさばいて、ひたすら市場からお金吸うだけっていうね、それと比べると、今回のこの動きって、株主に還元する動きなんで、新たな資金、新たな期待を呼び込むきっかけになったんじゃないのかなと思いますね。イーサとかソルとか、ステーキングで利益出してるところが今後期待されそうな気もします。株価は、プラス10.43% で反応してますけども、今後続伸できるのか注目ですね。あと ETF 関連では先週の仮想通貨系 ETP の週間フローが出てまして、全体でプラス37.4億ドルとなっています。アセットごとではイーサがプラス28.6億ドルとビットコインを大きくリードしてますね。あと他 XRP、ソルも1億ドルほどの流入を記録してます。昨日の ETF は現時点ではマイナス0.53億ドル相当、先週末から流出傾向が続いてますね。香港はまだ更新なしとなってます。ビットコインの先物の方では、大は全体でマイナス0.79%、820億ドル相当、オーダーブックの状況としては、下の11万2000あたりが目指す状況となっています。今後の指標としては、本日、米住宅着工件数、8月20日にニュージーランドの中銀政策金利、ACPI、FOMC 議事録、あと8月21日に米フィラデルフィア連撃景況指数、米中古住宅販売件数などが控えています。市場全体的には8月22日のジャクソンホールでのパウエル議長の演説が警戒されている状態なのかなと思います。チャート的にも時間足ではちょうど抵抗あたりなんですけども、OI も先週から若干回復傾向で、指標も本日は大きいものがないんで、また先ほどのプーチン大統領とゼレンスキー大統領の会談もリスクオン要因となってるんで、今日に限っては上の要素が多いのかなと思いますね。次、11万8000あたりの攻防が視野に入ると思いますけど、
本日も続進できるのか注目ですね。今年もアジア最大級のグローバルカンファレンス WebX の季節がやってまいりました。いつもこのチャンネルで取り上げている世界の著名人、また日本の豪華ゲスト、堀江貴文さん、テスタさんなど出演予定となっています。概要欄のリンクからディスカウントコードを入れてチケットをお求めいただくと、割引価格からさらに 20% オフでチケットを購入できますので、気になった方はぜひチェックしてみてください。そしてイーサーですね。イーサーの価格は現在4300ドル、BTC 建ては 0.0370。先物の方では、大岩全体でマイナス 4.74%、608億ドル相当。ETF は現時点ではマイナス 0.26 億ドル相当。香港はまだ更新なしとなっています。イーサ関連の話題では、イーサの相性組がまた 334.7 イーサ、送金しているのが観測されています。今回はアドレス間の移動ですけども、先日から相性組の売りが目立ってるんで、その後の動向が注目されてますね。で、イーサの BTC 建ては結局ですね、この先週 0.04 で折れてから上値も右肩下がりで崩れてる状態です。で、ETF も売出傾向で OI もしぼんでるんで、一旦はこの 0.033 あたりが視野に入りそうではあります。こちらも調整後、再度反発できるのか注目ですね。あとその他の動向では、米財務省がジーニアス法の承認を受けて違法行為の対策をするための意見募集を発表してたり、あとはこれは先日メンバーシップ動画でエンタメとして取り上げましたけど、日本の金融庁が日本円建てステーブルコイン JPYC を初承認するというのがですね、グローバルでも話題になってます。あとはタイがトゥアリストデジペイというのを開始してまして、これは観光客が暗号資産をバーツに換金して加盟店で使用可能になる取り組みとされてまして、18ヶ月間試験運用されるとしてます。あとは韓国がステーブルコイン規制法案を10月に提出する予定とされています。こちらは発行、担保、リスク管理を規定するものとされてますね。全体的にステーブル、決済関連の話題が多くなっています。あとアルト関連では、アルト ETF の可否がそれぞれ延期となっています。対象としては、トゥルースソーシャルのビットコイン&イーサリアム ETF、コインシェアーズのライトコイン ETF、XRP ETF などが延期となってますね。次回期日は10月8日、また中旬以降となっています。あとは先日、モネロのハッシュレートを 51% 掌握したことで話題になったキュービックが今度は同時をターゲットにすることを発表しています。この影響で同時も単独で弱くなってますね。あとはステラが英国の取引所アーカックスに投資、ストラチェーンを活用した RWA 化の推進が期待されています。で、アルトも全体的に弱くなってますけども、同時はさらに弱くなってますね。マイナス 5.2%。で、まだサポートは維持してますけども、ここで反転できるのか注目です。あと上位の中では XRP が比較的強くなってますね。一時3ドル割ってますけども、デイリーではマイナス 0.98% と比較的強くなっています。ただ、下値も更新してまして、まだ上への兆しが見えにくいですけども、こちらも反転する要素が出るのか注目ですね。今日はこのとこですかね。個人的にはトレジャリー株の配当が盛り上がって、またアルトが盛り上がる、そんなような展開に期待したいですね。何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。